今回紹介するホテルはラッフルズグランドホテルダンコールです。ホテルのある場所はアンコールワットで有名なカンボジアの王都シュムリアップ。ラッフルズといえばシンガポールが有名ですが、ここグランドホテルダンコールは1932年にシュムリアップにできた最初のホテルです。1997年にラッフルズがリニューアルし、その名前がつきました。さあ、チェックインしましょう。チェックインはこのラウンジでしてくれるんですが、アロマの香るおしぼりとハーブの効いたウェルカムドリンクで旅の疲れが癒されます。ちなみに上級メンバーでも何でもない僕ですが、あらかじめ到着時間を知らせておいたら、お昼前にアーリーチェックインさせてくれました。このエレベーターは1932年のオープン時からあるもので、リストアされホテルのランドマークになっています。建物はアールデコ調ですが、アンコール遺跡にほど近いホテルらしく、館内にはこんな感じで仏像が展示されていたりもします。廊下はレモングラスの良い香りがします。さあ、客室も見ていきましょう。今回僕が泊まったのはワンキングベッドのスタンダードな客室です。完璧ともいえる清潔なシーツのベッドは寝心地も最高でした。32平方メートルと決して広い部屋ではありませんが、落ち着いたインテリアで非常に快適です。南国らしいフルーツと手作りのマカロンやチョコがウェルカムスイーツでした。それでは客室内の細かなところもチェックしていきましょう。ベッドの脇に USB が2口と電源コンセントがありました。ベッドサイドの引き出しは空っぽですが、下にはカンボジアらしい本がありました。こういうのが結構いい暇つぶしになるんですよね。続いてデスク周りをチェックしましょう。昭和世代には懐かしいダイヤル式の電話です。0番にかけると担当のバトラーにつながります。引き出しの中も見てみましょう。これはドアノブに出しておくインルーム用の朝食メニューでした。こっちは便箋と封筒です。今の時代だからこそ旅先から手紙を書くなんていうのも悪くないですね。テレビは YouTube も見ることができるネット対応のものでした。テレビボードの扉を開けると、中にはセキュリティボックスと謎の白い袋がありました。袋の中はドライヤーでした。エスプレッソマシンはシンガポールのボンカフェブランドのものでした。ミニバーはさすがの充実ぶりです。ジンにウォッカにウイスキーにラムまであります。反対の扉の中は冷蔵庫でした。
冷蔵庫上段の引き出しの中は細かくいろいろ入っています。ちなみにビールは1本5ドルです。ティーバッグが TWG でなかったのは意外でしたが、これもとても香りが良くて美味しかったです。姿見はクローゼットの前にあります。続いてクローゼットの中もチェックしましょう。ちなみに僕はバスローブはタオル地のものが好きなので、バトラーにお願いしてタオル地のものを持ってきてもらいました。このどでかいボトルはフマキラーの殺虫剤でした。続いてバスルームを見てみましょう。大理石を基調とした豪華なバスルームです。しっかりと深さのあるバスタブがあるのは遺跡巡りで疲れた体にありがたいです。残念ながらトイレにウォシュレットはついていませんが、シャワーは独立ブースでレインシャワーもついています。さあ、皆さんも大好きなシャワーチェックです。水圧は中程度、温度調節も問題ありません。見慣れないブランドでしたが、シャンプーもボディーソープも肌に優しく良い香りでした。アメニティ類も充実していたので、一つ一つ見ていきましょう。このボディローションはお土産に買いたいぐらい良い香りでした。うがい用にボトルウォーターも用意してくれています。拡大鏡もついていました。今回泊まった客室には小さいですがバルコニーもついていました。白亜の建物と熱帯植物のコントラストが南国にいることを実感させてくれます。今回は特別に上の客室からの眺めもご紹介します。朝食は館内にあるカフェダンコールでゆったりと過ごすことができます。メニューはハーフビュッフェとアラカルトのコンバイン方式です。ハーフビュッフェといっても目にも楽しい食材がたくさん並んでいます。パンが美味しかったのはもちろんなんですが、バターがとても上質なもので、それからこの手作りのジャムも優しい甘さで本当に幸せでした。
僕はグリーンサラダとプレーンのスクランブルドエッグを好んで注文しました。見てください。ベーコンもこんなにカリカリです。もちろんオムレツも頼めます。まさかカンボジアでこんな完璧なイングリッシュブレックファーストを食べれるとは思いませんでした。オレンジジュースは生搾りです。僕の大好きなカフェラテはエスプレッソもミルクも完璧でした。クロワッサンは濃厚なバターがたっぷりと使われていて、正直ポールのクロワッサンよりもずっと美味しく感じました。フルーツはどれも新鮮でしたが、中でもパパイヤとポメロが甘くて本当に美味しかったです。そして僕がすっかりハマってしまったのがこの牛肉入りカンプチアヌードルです。滞在中に食べたどのカンボジア料理よりも繊細で本当に美味しかったです。豚骨ベースの出汁に魚醤が少し入っていて、パクチーやライムの香りが爽やかでとても奥深いスープでした。そうやって食事を楽しんだ後は毎朝こうやってシャンパンをいただきました。日常を忘れて過ごす、これぞリゾートらしい朝の時間です。続いてプールを紹介します。きれいに手入れされた緑の庭の中心に美しい入り江のようなプールがあります。気になるプールの水質もチェックしてみましょう。子供用プールのすぐ横にバーがあるので、子供たちをここで遊ばせて大人はビールを楽しむなんて過ごし方もできます。一人旅の僕はプールサイドでのんびりビールをいただきます。ビールを注文するとスナックがついてくるんですが、これがまた美味しくてビールもごくごく飲んでしまいます。遺跡巡りはもちろん素晴らしい体験ですが、ホテルのプールで一日ゆったり過ごすのも贅沢な時間の使い方です。日本だと毎年芋洗いのようなナイトプールが SNS を賑わせますが、こんなしっとり大人な雰囲気です。夜外出から戻ってくるとしっかりターンダウンのサービスがされています。こういうところもすごくいいですね。世界遺産であるアンコール遺跡を観光することはもちろん、上質なリゾートホテルとして非日常の体験ができる素晴らしいホテルでした。ラッフルズグランドホテルダンコール、旅するバスケットマンが自信を持っておすすめします。
最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画が参考になりましたら、高評価、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。